巨大なアライグマの牙が私の背中を引き裂いた。私は血まみれで地面に倒れ悲鳴を上げた。私の名前はカレン・クラプトン、70歳。数年前、夫に先立たれてからはアメリカ・マサチューセッツ州の田舎町で一人暮らしをしている。もうすぐクリスマスを迎えようというある日、孫がうちに遊びに来た。おばあちゃん、リサ、元気にしてたかい？じゃあ母さん、リサをよろしくね。後で迎えに来るから、いい子にしてるのよ。毎年この時期、孫はクリスマス休暇を利用してしばらくうちに滞在するのだ。都会育ちの孫にとっては、田舎町で見るものすべてが好奇心の対象だ。わあ、かわいい鳥。普段はめったに触れ合えない自然に触れられて、孫も喜んでいた。ただ、自然には危険がつきものだ。おばあちゃん、見て。触っちゃダメだよ。野生動物にむやみに近づくと、怪我をしたり病気をうつされたりする可能性もある。孫をそんな危険な目に遭わせないためにも、自然の中では注意を怠らなかった。森は楽しかったかい？うん。自然の散策を終えた後は自宅の庭へ戻ってきた。私はここならもう安全だと思っていた。それから私たちは庭の木にクリスマスの飾り付けを始めた。今年は去年よりももっともっと綺麗にするね。楽しみだね。これは毎年孫がとても楽しみにしている恒例の作業だ。その時、庭の垣根の向こうで不思議な物音がした。ん？今の音は。え？何か聞こえた？聞き慣れない音だったが、動物の鳴き声のようにも聞こえた。気になった私は音の正体を確かめるため、確かこっちの方から聞こえたと思うけど、垣根の向こうの道路へ出てみた。すると3メートルほど先にアライグマがいるのを発見した。きっと森から迷い出てきたのね。それにしてもこのアライグマ、普通のアライグマとは明らかに違う点があった。それは大きさだ。私がこれまで見てきたアライグマは大きくても体重が15キロほどだった。それが今目の前にいるアライグマはその 1.5 倍、体重は20キロ以上もありそうだ。まだ子供で好奇心が旺盛な孫は、わあ、ぬいぐるみみたいで可愛い。リサ、ダメ、危ない。興味の向くままアライグマに近づいていった。するとアライグマは孫を威嚇し始め、リサ、次の瞬間牙を剥いて飛びかかってきた。私がとっさに孫をかばうと、うわ、おばあちゃん。アライグマは私の腕に噛みついて牙を突き立てた。私はとにかく孫を安全な場所へ逃がし、リッサ、逃げなさい、早く、うん、離れて、お願い。それからアライグマを引き剥がそうとした。しかしまるで離れる気配はなかった。そこで私は大人の助けを呼ぼうと大声で叫んだ。誰か、誰か来てください。その声に驚いたのか、アライグマは私の腕から離れた。今のうちにここから離れようとすると、リッサ、急いで逃げましょう。おばあちゃん、後ろ。アライグマは背後から襲いかかってきた。野生の鋭い爪や牙が私の皮膚を引き裂いた。体験したことのない強烈な痛みを感じて私は悲鳴を上げた。うわ、だが大事な孫を残してここで負けるわけにいかなかった。地面に倒れ込んで揉み合いになりながら、私は死に物狂いでアライグマの首に腕をかけ、少しでも油断したらこっちがやられる。なんとかヘッドロックの体勢に持ち込むことができた。気を抜けば一瞬で形勢逆転される。そんな恐怖の中、無我夢中でアライグマの首を締め上げた。かっかった。すると首の骨が折れる音がして、アライグマは暴れるのをやめた。腕を離すとアライグマは立ち上がり、一目散に森へと逃げ帰っていった。リサ、怪我はないかい？私は大丈夫だけど、おばあちゃん血だらけだよ。孫の無事を確認すると、私は気を失った。それから近所の人が救急車を呼んでくれて、私は病院へ搬送された。母さん、大丈夫か？このくらい平気さ。それよりリサが無事で何よりだよ。ありがとう、おばあちゃん。肋骨を骨折する重傷だったが、孫に怪我がなかったのが何より嬉しかった。野生動物に噛まれた私は万一に備え狂犬病の予防注射を打ってもらった。特に異常はありませんね。よかった。幸いにもその後の経過は順調で、感染の心配はないとのことだった。それからしばらくして退院し、クリスマスは孫たちと楽しく過ごすことができた。メリークリスマス。
アライグマには悪いことをしたが、私は孫の笑顔を守るためならどんな相手とも戦うつもりだ。